オーガスタ、ようやく私のことを思い出したのか。随分と変わっていたせいですぐには判別できなかったが、先ほどの温かくて明るい共鳴力を世は忘れていない。お前は変わっていないな。それよりもどうやってここまで来た？用事が済んだら今のセブンヒルズ城を見に来てはどうだ？そうさせてもらう。さらばだ、英雄たちよ。